はいどうも皆さんこんにちは、元美容師の女の子、美容師辞めた後大体キャバ嬢になる。どうもりょうすけです。それはありますね。結構ね、あの元美容師ですっていう子結構いると思うんですよね。はい、なんかすげえキャバクラ行ってるやつらみたいになってますけど。まああの、まあ、たまにね、たまになんかほら先輩の付き合いとかでさ、はいはい、行ったりとかもするっちゃ、はい、で俺らもなんか酔っ払ったりとかしたら、まあ、キャバクラ行ったりとかもたまにしますよね。たまにですね、まあ、男なんで、はいはい、まあ、そんな話はどうでもいいんですけども。はい、はい、やってきました YouTube。 YouTube 今日は真面目ですよ、はい、今日は真面目になんか茶番とか一切なしで、はい、あの久々にハウツーやっていこうかなと思います、はい、思ったんですよ。180とか飛び越して、はい、僕らこう360の改札とかしてるじゃないですか、はい、まあ、180、まあ、要は板の半回転させるっていう技のハウツーやってないなと思って。そうですね、はい、なんで今回はあのオーリー180、オーリー180の180、ガチ解説をやっていきたいと思います。はい、茶番とかないよ今日は。一切ないから。真面目にいこうね。真面目に解説するから。はい、はい、早速ポイント、はい、3つ、はい、もう超簡単だからオーリーの180なんて、はい、はい、これできなかったらあのスノーボードやめてください。なんでまずポイント1個目なんですけど、はい、まあ、しっかりあのヒールに乗った状態でオーリーで弾くっていうのがすごい大事なんですよ、はい、じゃあオーリーとノーリーが分かんない人に対して、オーリーの説明をしておくと、はい、滑走面に対して、前足であの踏んづけるのがノーリーっていうんですよ、はい、でオーリーはその逆でそのテール足で弾くのがオーリーって言います、はい、なんで例えばじゃあ右足前で滑ってるんだとしたら、左足がテールになるから、はい、左足で弾くのがオーリー、はい、で右足前で滑ってる人は、左足前で滑ってる人は、右足がテールなんで右足で踏むのがオーリー、はいはい、ということになります。なんでヒールでしっかり乗って、ちゃんと踏むっていう。でここで意識がすげえ大事なのが、はい、こうしゃがんでこうしっかりオーリーバンって踏むっていうイメージよりかは、はい、ヒールのターンの延長線上でちょっとだけ足踏んづけるっていう感じかな。軽くですかね。そう、あんまりなんかオーリーやろうオーリーやろうっていう意識でやると逆になんかこうバタついちゃったりとかして、はい、綺麗なオーリーにならないんで、はい、ならないんで。どこ弁だったん今のやつ。聞いたことないです、ならないんで、はいはい、なんであのまあ、ヒールターンのあくまでね、はい、延長線上でちょっと踏んであげるっていうイメージで、はい、オーリーオーリー踏もう踏もうって意識しなくて大丈夫です、はい、がポイント1個目で、2個目は、目線、ね、これ超重要、はい、みんななんかねあの下向いちゃったりとかこうすると思うんですけど怖くてね、はい、目線をこう滑走面というかその滑走方向に対して、はい、もうぶらさないっていうのがすごい大事なんで、はい、こう目線っていうのはあくまで下ではなくてこう前を向くっていうのがすごい大事です。前を向いた。足元一切見なくていいんで、はい、足元はまた別個で考えてください、はい、こう目線だけしっかり前向くっていうのはすごい大事、はい、で3つ目、あのこの体の軸は絶対にぶらさない。なるほど。こう頭のこの先からこの中心までの立った時のね、はい、っていう軸がすごいぶらさないでやるっていうのがすごい大事なんで、はい、実際に、その3つのポイントっていうのを意識してやってみてください。はい、で何かな、足だけなんですよ基本的に、うん、その上半身で何かするとかって、まあ、3とか5とかになってくると上半身すげえ大事になってくるけど180って言ったらもはや足だけでいいんで、はい、今の3点意識して実際にやってみますね。はい、大丈夫、真面目すぎない？大丈夫だよ、いいよ、茶番なしで OK。 ガチだから。登録者の中にスノーボード分かんない女の子たちもいるじゃないですか、はい、その子たちのために結構茶番もやってるんだけど。今回はちょっとガチめになんかスノーボード学びたい人のためにやっていきたいと思います。はい、両方向いくよ。じゃあ、はい、私は右足前の180、はい、オーリー前、はい、ふぅ、綺麗ですね。止まりました。はい、ターンのヒールターンの延長線上でちょっと踏みつけて、はい、目線はもう前向いて、はい、体の軸はぶらさず、はい、足だけ弾いた後に足だけ前に持ってくるっていう、はい、感じの意識を、はい、やってみてください。はい、じゃあ次左足前で滑る。おお、オッケー、ケー。こっちの回転ちょっと僕苦手なんで、そうですね、まあ、あれですけど。まあ、180はいろんなトリックの入りとしてもやっぱめちゃくちゃ大事なんで、はい、まあ、弾くタイミングであったり、
体の回し方であったり足の使い方とかね、うん、そのいろんな基礎的な知識がやっぱりいっぱい詰まってるんで、はい、180はやっぱできた方がいいと思います。まあ、ここからねまたこうノーズ弾きの180とかもいろいろ出てくるんですけど、まず最初はやっぱオーリーの弾きの180っていうのができた方がいいと思うんでやってみてください。はい、ちょっと話疲れましたね、ライターなんでね。はい、はい、なんで今のポイントを3つおさらいすると、はい、最初ヒールターンの延長線上でちょっと組んであげる、はい、2個目のポイントは目線をしっかり下じゃなくて滑る方向をしっかり向く、はい、3つ目は体の軸はぶらさずにやる、はい、そんくらいですかね。ぐらいですよ、3つですよ。3つですね、3つです、はい、なんで 足だけでできるんで180、はい、前足になっている方じゃない、逆の足、はい、後ろ足をただちょっと前に持ってくるってそれだけです。なるほどね、はい、なんでその3点、はい、意識してやってみてください。はい、終わりますよ。はい、茶番も何もないですけど。そうですね、真面目な今回真面目なハウツーなんで、はい、なんで皆さんぜひぜひ、この動画がいいなと思った方はチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。はい、よすけでした。バイバイ、スゴー。